あ、そうだ。誕生日といえば言うべき言葉があるんじゃないですか？言った言った。もう一回。もうおめでとう。あ、普通に言うじゃん。何？普通に言ったら言ったで。違う違う、ごめんごめんごめん、ごめんっあ、分かって、た分かった。ごめんちょっなさともい、う一回じゃあ、すいもう一ません。回じゃあ。何？振り。もう一回、もう一回振り？振り、振り。あ、なんか言うことあるんじゃないですか？なんでわざわざお前なんかに言わなきゃいけないんだよ。ありがとうございます。じゃ最後に質問していいですか？いきなり逆突してきて、ないげ。きなりおめでとうって言えって。まだ続くんだこれ。そんな急な話があるか。どこまでやるんだろう。終わった？また。質問していいですか？うん。もし過去か未来どちらかの自分に何か伝えられるとしたらどちらを選びますか？また何て伝えますか？重くない？重いですか？過去か未来か。なんだろうな。あんまどっちも期待してないんだけど。期待？過去にも未来にも何もないんですか？まあじゃあ、まあまあ過去かな、じゃあ。じゃあ過去の自分に何と。まあ1年前デビューした時に、一番最初、まあ雪山人狼というのがあって、それでね、ご一緒させてもらった先輩方がいるわけなんだけど、ある先輩に言われたんだよね。まあ、泉さん、サムネイルってなんか特徴あって独特ですよね、みたいなこと言われて、俺そうかなみたいな話をして、いや私、黛さんのサムネイル映画みたいで好きですよ、みたいなことを言ってもらって、ああ、いい先輩いるもんだなって俺は思ったんで、その時に。で、まあそこから懇意にさせてもらう先輩がいたわけなんだけど、まああの時の俺に言いたいのは、そいつあんまりいい先輩じゃないぞっていうのを、まあ、一言伝えたいかな、おじゃあ。い、待てごらん。なあ。ということで、今日は本お、当におめ待てで待てと待て。おい。いなくう。なっあたのの？時、サムネイルを褒めてくれた夕日リリーさん、今日は本当におめでとありがとうございます。う。またな。じゃあ、またね。いい先輩だろうわ。失礼なやつ。やだー。感じかな。そのパターンあるんだ。ほら、こういうのあるんだって。怖かった？もう一回開けて、もう一回バーンってなったら、お前根性すごいなって感じなんだけど。何離れてんだお前。怖い怖い怖い。こっち。いやー、何回かね、ホラーゲーム見てるだけ見てるだけみたいな感じのタイミングがあったけど、俺もやられてるばっかりじゃいけないから、 VR 機器2台持ってきたのも撤収されたんだけど、先に気づかれて。ただ1台でもまあできるものはできるわけで。無理そう。やめましょう。やめませんか？よくないですって。よくないですって。自分で調整できる。もう大丈夫。大丈夫じゃない。何これ。これは何。これは何。これは何。自分でだから位置調整できるよって、それ持って全然調整できるから。ヘッドホンをつけさすな。なんでヘッドホン逆に外そうとするの。というわけでお疲れ様。お疲れ様です。まもうたちょっね。と大きく手振れないんですか？え、ほらこうやってさ、はい、両手で。はバいイバイ。皆さんありがとうございました。おま疲たれ様。ね。まおた疲れね。様。いや、もう真ん中ですよ。勝手に開くもん。勝手に開くやつやめな。よいしょ。あ、でもそういうテーマパークだと思えばいいのかもしんない。なんかライド型のそういうものだと思えば。何これ、なんか落ちてない？あ、プロパンか。なんか掴むとかできないのかな、プロ。あ、右耳だけ勝手に外された。調整が働いた。そうです。これが調整です。
いざなわれてる。こいつは何の目的意識を持ってここに来てるんだ。なんで物見具さん、なんかそうじゃないですか。6房星5房星書いてある。めちゃくちゃ案内してくるじゃん。楽しませる気満々じゃない、ここの霊たち、霊魂たち。馬いる。え、アベマリア流れてない？シャイニング感ある、この感じ。あ、映画のですか？そうそうそう、双子の女の子。あー、はいはい、青いワンピースの。青だっけ？あれ青じゃなかったですか？何これ、ここら辺になんか脅かそうと待ち構えてるやついないかな。出待ちしてるやつ。やだな。嫌じゃない。子供部屋かな。おもちゃ箱、こういうおもちゃ箱海外によくあるよね。いやでもそろそろなんか、まあ、ちょっと体験してみて VR ってやっぱすごいなってのが分かってもらえたらしいから、 VR 作品あればぜひ遊んでほしいなと俺は。もう普通の VR 作品であればね。まあまあ普通の VR 作品じゃ用意してくるから、ちゃんと普通のです。何その顔ムカつくな。普通の VR 作品ちゃんと用意してくる。まゆずみさん、何ちょっといいですか。一歩前、二歩前、もう一歩前。これふれる前一声かけてもらっていいか。言っただろうがよ。いや、ちょっといいっすかは触れるよの合図じゃないでしょ。声かけただろうがよ、ちゃんと。これ今、面どっち？いい音。え、面？うん、面背中向けてるね。回る？うん、行くぞ。はい。もうでも、もうもっともっとこっち、もっちょい。ナイス？全然方向感覚狂うな、やっぱ。正面。疲れた。疲れ。ほな。行くぞ、行くぞ、触るからな。な、何？はい。持ち右。オッケー。そういやさ、興味深いものを見つけてさ。二次三次配信分析ボットのさやつ、チャンネルの配信でチャット文章中に可愛いなどが含まれていた割合の何かランキング、これランキングなのかなんだけどさ、これさ、未来人さ、いや別に順位はどうでもいいんだけどさ、待って、何いくつだったっけ。未来人ね、78位なの。え、これランキングだよね。78位なので、別にあのランキング自体は本当にどうでもいいし、言われるうのこうのは何でもいいんだけどさ、一個だけなんか気に食わないことがあってさ、私さ、その場所で会いましょう。え、ちょっと待って、間違ってた、あれなんだ、もう一回確認するね。あ、やっぱそうだ、私さ、前泉さんに負けてるんだよね。え、ちょっと許せなくない？いや別に可愛いと言われることに関してはどうでもいいっていうのはさっきも言ったんだけどさ、まあ、単純にやつに負けていること、それ自体に気が食わないんだよね。気に食わないか。うん、ちなみに顎にも負けてる。いや顎はさ、いいよ別に。うん、いいんだ。え、なんかトガミトあたりは正直言われるゆえんがわかるから。あ、いや、前住さんわかるけど、いや違うな、
私は単純にあの人に負けているという事実が気に食わないだけなんだろうな。まゆずみくんの配信終わったので来ました。何なんだっけ、なんていうんだっけ、そういうの、ツアー、ツアーの方ですか。いらっしゃい、まゆずみの女ですか。まゆずみやめて僕にしときません。今日からリリさんの女になります。あ、いいんすか。おい、ちょろくね。おい、いいんすか。まゆずみさん、オタクの女、うちの女になっちゃいましたけど。あ、お疲れ様です。来た瞬間何なの。いや、違うんすよ。違うんすよってわけでもないんですけど、なんか前泉さんの配信が終わったから来ましたっていう女さんに、前泉さんやめて僕にしませんかって言ったら、Pさんの女になりますということで、っていうことらしいんで、すいませんね、前泉さん。俺の方が可愛いわけいかないかって、そんなとこで張り合うって。何これは。まあなんかさ、ほら、うぞうむぞうに可愛いって言葉を投げかけられるより一人の女に愛された方が良くないっすか。ちょ、さっきの女出てこない、出てきてねえかな。ちょ、スパナあげる。ちょ、女一生愛してくれ私のことを。女、女頼むよ。そういや、なんか眉住を見て思い出したんですけど、眉住を見てというか眉住さんをに言われて思い出したんですけど、スパナありがとう。うん、いいんだよ、お前だけが俺のこと愛してくれる、ありがとう。可愛いって言われたいの意外だねみたいなコメントが意外と多くて、違うんだって、もう何回でも言う、何回でも言うんだけど、違う、可愛いって言われたいわけじゃないの。可愛いって言われたくて腹立ってるわけじゃない。違う、あの男に負けてることが許せないの。ちょ、マジでこれだけは本当に勘違いしないでし、違う、可愛いと言われることはマジでどうでもいいのっていうのは、ちょっと何回も話したんだけど、あんま伝わってなかったけど、もう一回言うね、私は前休みに負けるのが腹立たしくてしょうがないんですよ。目かっぴらいてみ、目かっぴらいて、うん、目かっぴらいてみて、ね、まゆずみさん、目かっぴらいてみて、こうやってポチって、もしかしてそれかっぴらいてるんですか、うん、ほら、それ以上できないの、全然あかんな、俺開いてる。え、じゃあ薄めして。あ、何がおかしいんだい、子供、子供、何がおかしい。お兄さんを見て何を笑っているんだい。なぜ笑う、何が面白い、子供、どうした、却下して、それはできるんだ。それはできるんだ。おじさん笑って、おじさんに無茶振りするんじゃないよ、子供、笑って、子供、じゃ口いっぱい開けて笑ってほしい、口開けられる、おじさん頑張ってるから、もう無理だから、これ以上、やめて、開いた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 、やめて、こういう貯金箱あるよね。こういう貯金箱でやるよね。これ以上おじさんに負担をかけないで、もうやめてあげてよ。お金食べた、お金食べたな。500円玉食べた。おじさんの MP ごっそりいったぞ今ので。大丈夫、ボールライズできる。え、ウィンクとかはできるじゃん。まゆずみさん、目開けてください。まゆずみさん、何してるんですか。目は開けてるけど、ちゃんと見ないと。さっきのとこ、ねえ、なんすか、なんすか。とりあえずタイムカード切りましょう。
チークの怖い。とりあえずタイムカード切るか。そうだね。怖いって言ってない。言いましたよね。あれで。やめよう。うん、それが正しい。なんでどうしてですか、どうしてですか。それが正しい。どうしたんですか、どうしたんですか、前泉さん。こいつマジさ、ふざけんじゃねえぞ。じゃあ見てもろって。そんなもんだと思うんだけど。はあ。よし。可能性あるからね。あーバーのね。あーわっ、ちょっとねえリリさん、リリさん、何ですか今のは。一個だけ謝らせてもらっていいですか。うん、何、一個だけ。何、寝かけたリスナーごめんな。そっちなんだ。まあ一番俺でしょ。まあこの配信開いてる方が悪いよな。おお、なんだその震えは。なんだ。そろそろ生き残りたいぞ。そうですね、脱出したい。生き残りたい。ああ、あれありますね。ストレス溜まると眠くなる。呪われてる、呪われてる。別か。あ、ルインか。やだね。ルインだね。やだね。呪われてる中修理はします。破滅どこにあるんだろう。ルインだな。スカッとしてるわ。スカッとしないな。破滅！何？怖すぎ！誰？マイケル。ごめん。発電機いじってるやつの方行ったよ。あ、眠くないんですか？眠くは全くないね。あー、そうか。うん。あ、びっくりした。だよ。うん、だろうと思った。マヤズミの匂いがした。あ、ちょっと待って。見てもらっていい？マヤズミの匂いがした。ちょっとまずいな。ごめんなさい。え、でも聞いてください。聞いてください。未来人のリスナーならわかるはずです。未来人のリスナーなら、未来人がよく何々の匂いがするっていうのを知ってるはずです。知ってる。やめてください。あ、ごめんなさい。違うんです。そういうんじゃなくて、やめてください。やばい。どうしよう。今ボって言ったよ。やべ。やべえよ、やばすぎてキラーに気づかなかったよ。どうするこれ。ほんとさ、やばくねマジで。何、うん、話してる時もよく、あんあん、そういうなんか何カップリングとかされるのだけは避けたいよねっていうのをめちゃくちゃ言うくせに、おい、自分からそこに死ぬ山やずみ、うん、そこになんか死んだ山やずみ、マッチを落とすよね。違う、今のはちげえんだって。まやずみ、違う、未来人のリスナーなら分かってくれるはずだ。ないないの匂いがするっていう口癖なんだって。下手にそういうカップリングみたいなのをさ、設けられるような機会になったら、やめて、何々とコラボしないんですかとか、やめてください、何々のことはもう捨てたんですねみたいな感じのめんどくさいのがばっかりやめようっていう話してるのに、うん、